ホを使ってみて、電話の着信履歴がわかる機能がないのに、気づきました。ガラケーでは、当たり前に、装備されている機能ですが、そこで、無料のアンドロイドのアプリを見つけました。そのアプリの詳細です。スライド通話履歴フリー。スライド通話履歴は、見やすさ、操作性にこだわった通話履歴アプリです。本アプリインストール後の不在着信は、呼び出し時間が表示されます。同じ番号からの履歴を一向に集約する機能で、通話履歴をさらに見やすくすることが可能です。通話履歴リストのクリックで、以下の操作が行えます。リダイヤル。SMS 送信。履歴の削除。履歴のすべて削除。電話帳を開く。未登録番号の電話帳追加。使ってみましたが、ガラケーの感覚で使えますので、わかりやすいです。